はい、おはようございます。ともじです。はい、今日はですね、前回動画で作ったこの焚き火台ですよね。一斗缶で作ったんですけど、こちらがですね、もうかなりボロボロになってます。ね、もう錆もすごくてね、もちろんそうですよね。週1、2回ぐらいで焚き火してれば、こうなっちゃいますよね。でですね、今回はこれをねちょっとまた作り直そうかなって思います。で一斗缶でねやってもまた面白くないんで、今回はちょっと違うので作ります。はい、今回使うのはですね、こちらのペール缶になります。ペール缶なんですけど、結構使ってる人もいると思うんですよ。こちらを切って焚き火台にしたりとかしてる人もいると思うんですけど、大体こう上っ面で切って、で下に穴開けて使ってると思うんですけど、ともじをねこれを縦に真っ二つに切ってこう横向きで使おうと思います。はい、じゃあこちらのペール缶なんですけど、ガソリンスタンドに知り合いがいまして、そちらの方から譲ってもらいました。聞いたらいくらでも持ってっていいよなんて言われてね、3つほど持って帰ってきました。ありがとうございます。はい、では作業に取り掛かろうかなと思います。
はい、じゃあ完成しました。台も一から作り直しました。で、ペール缶自体はねこう丸くなってるんでこう安定性がないんで、ここにねこうちょっとビスいっぷってで穴開けてそこに通してます。でこちらの方も同じようにこう通してますね。でこうで安定性も大丈夫なんで問題ないと思います。で網のサイズがですねちょうどいいんですよね。この幅がちょうどいいんですよ。ペール缶自体がね直径が29センチなんで、この焼き網がですねちょうど30センチなんですよ。だからちょうどいいんですよね。で全部バリ取ってあります。なのでねこうちょっと触っても大丈夫です。職業柄この辺はちょっとしっかりやってます。はい、じゃあですねこのままだとね中にちょっと油分がまだ残ってるんで、そちらの方をね、これから焚き火をして飛ばそうかなって思います。